シド、シド、シド。うん、目覚めたかな。心配したぞ。あんた、かぐやなど心配しすぎて、シドにすがってワンワン泣いていました。そこまではしてないんだけど。どうか、ミオは。ああ、振られちまったよ。俺より芯がいいってさ。そっか、なら仕方がないわね。さすがの指導でも純愛カップルには歯が立たなかったってことかしら。真に会えたんだよな、ミオ。